どうもこんにちは、飯田光大です。この度バングラデシュ一部リーグの方に移籍しました。ということなんで、バングラデシュでの一日を今回動画で発信できたらなと思うんですけど、現在朝の8時で、これから支度して練習に行こうと思うんで、練習ある日の一日がどんな感じなのかっていうのを発信していこうと思います。あと動画の最後に、自分が契約に至った経緯とかも少し話せたらなと思うので、最後まで見ていただけたら嬉しいです。では動画撮っていこうと思います。ちなみに自分の部屋はこんな感じです。で、部屋からの景色はこんな感じ で、目の前にチームのサブグラウンドがあるんで、今2部連とか基本的に2部連なんで、午後はその目の前のグラウンドで練習してっていう感じになってます。はい、ということでこれから練習行ってこようと思います。ちなみにこれが練習着なんですけど、独特なんですけど、かっこいいかなと。自分的にはバングラデシュもっと練習着正直ダサいのかなと思ってたんですけど、結構いい感じで、自分的には気に入ってます。そんな感じで逆光すごい、ちょっと練習行ってこようと思います。まずこのサブグラウンド前にあるチームのオフィスで、ミーティングがあるんで、そのミーティング後にバスでチームの練習場に向かうって感じですね。ではこれからバス乗って練習場向かいます。もうここ最近2分続きなんで、チームみんな疲れてますけど、今日は午前練だけなんで、頑張っていこうと思います。バスで。練習場到着しました。練習場は、元はボシュンダラキングスっていう、このバングラデシュでもお金持ちクラブがあるんですけど、そこの練習場を使わせてもらってるって感じで、ここちょっとハゲてるんですけど、基本的にめちゃめちゃフラットな芝で綺麗ですね。結構綺麗です。こういう練習場の中にもこういうゴミが大量にあるんですけど、こっちも基本ポイ捨てが普通なんで、ちょっと話飛んだんですけど、ちょっとこれから練習頑張ってこようと思います。今練習終わりました。これから家帰ります。オニプオニプオニプYes. 今帰宅して、練習後のオムレツ食べます。料理作ってくれる人がいるので、その人がいつも朝昼晩と作ってくれる感じです。はい、いただきます。はい、ということでオムレツ食べてから昼寝して、ついさっきお昼ご飯食べ終わって、現在1時半ぐらいなんですけど、ちょっとこれからカフェ行ってこようと思います。自分カフェでぼーっとするのが好きなんで、で、このバングラデシュいろんなカフェがあるんで、そこもすごく自分にとっては楽しいところの一つなんですけど、そのカフェとかもどんな感じかっていうのを紹介できたらなと思うので、ちょっとこれからカフェ行っていこうと思います。このエレベーター使おうと思ったんですけど、もうバングラデシュこの停電が毎日起こるくらい頻繁に起こるんで、エレベーター使えないんで、ちょっと階段で、自分5階に住んでるんですけど、階段で降りて行こうと思います。寮に住んでるんで、夜の10時までには帰宅しないといけないですし、で、外出する際は絶対にサインとどこに行くんだっていう要件を絶対言わなきゃいけないんで、
完全に監視されてますけど。サラマリコン。全然知らん人。全然知らん人。家の周りはこんな感じです。バングラデシュ物乞いがやばいみたいなことはすごく聞いてたんですけど、自分の家の周りは全然なくて、もうこの家の周りは本当物乞いとか一切ないんですけど、この列車でカフェ行こうと思います。あ、アラビカ？アラビカカフェ？トゥリ？トゥリタカ？トゥリ？アラビカ？フォーリー？オッケー。ワンチャン来てますね。カフェ着きました。ここです。Thank you。コーヒー来ました。店員さんめっちゃ笑顔で置いてくれて、あ、もうなんかそれだけでも今日いい日やなと思いました。でその店員さん取ればよかったんですけど、やっぱ行っちゃいました。カフェで2時間ぐらいゆっくりしてました。まあ、家までそんな遠くないんで、こっから歩いて帰ります。今日の夜ご飯はビーフカレーで、野菜は一切ないんですけど、野菜は自分でまた別で取ります。はい、という感じでバングラデシュでの1日を動画に撮っていったんですけど、自分はこっち来てまだ3週間程度なんで、まだこっちのことは全然分かってはないんですけど、ちょっと奥の方行ったりとかしたら、もっとなんかそのバングラデシュのカオスな状況が広がってるところとかもたくさんあるん でそういうところも動画に撮って、これから発信していけたらなとか思うんですけど、このバングラデシュ1部リーグの契約に至った経緯を少し話させていただくと、今年の9月中旬までオーストラリア3部相当のリーグでプレーさせていただいてて、オーストラリアの方には9ヶ月間くらいいたんですけど、そのうち4ヶ月半は怪我してて、膝の内側靭帯とあと肩の脱臼、その2つの怪我をしちゃってたんですけど、肩の脱臼から怪我から復帰して、で、まあ、1回2回練習してから試合出たりして、まあ、そういう中で、まあ、なかなかうまくいかないというか、コンディションが上がらないっていう時もあったんで、試合には出てるんだけどなかなか結果も残せないし、守備的なミッドフィルダーとかで出る試合とかもあったりしたんで、なんかそういうところで難しさはあったんですけど、まあ、結果的には結果残せなくて、まあ、自分も今年29歳になる年なんですけど、そこで結果も残せてないってなると、もうそろそろ限界なのかなとか、まあ、ちょっとサッカーやめようかなっていうのも結構真剣に考えたりはしてて、特に怪我はもうここ7年ぐらい毎年怪我してるんで、まあ、そこの部分は毎年改善しようとは思ってるんですけど、なかなか改善されなくて、そういうのも含めても、まあ、そろそろ限界なのかなっていうところはあったんですけど、シーズンが終わってすぐにたまたまバングラデシュ一部の方から、まあ、声がかかって、自分の中でもやっぱりここでサッカーやめたら後悔はするなとか思ってて、こういう状況でも声かけてくれるチームがあるっていうありがたさだったり、まあ、必要としてくれる状況があるならもうそこでプレーしたいなっていう気持ちもそこで思ったんで、あとはもちろん契約内容とかもそうだったんですけど、まあ、ただ皆さんバングラデシュのリーグって全然ピンと来ないと思うんですけど、意外と契約内容が良かったりして、まあ、そこもあ、こんぐらい給与出るんだっていう意外な部分があって、まあ、そこも一つの決め手ではあるんですけど、オーストラリア3部からまた別の国ですけど1部リーグでプレーできるっていうそこの魅力もありましたし、まあ、そういうところでちょっとやっぱもう一回チャレンジしたいなっていうところで、今回バングラデシュの方で契約させていただきました。もともとは自分は MLS っていうアメリカ1部のリーグをずっと目指してたんですけど、でそこでまあアメリカ2部まで行けて、でそこからのステップアップのストーリーを上げていくっていう感じで YouTube 始めたんですけど、自分もまさかバングラデシュに来るサッカー人生を歩むなんて思ってなかったですけど、まあ、なかなかやっぱり自分が思い描いたストーリーっていうのは
描けなくて、まあ、サッカー選手の難しさというかそういうのには毎年気づかされてはいるんですけど、みんながその思い描いたストーリーというかそこにステップアップしていけれるってわけではないんで、まあ、こういうある一人のサッカー選手のストーリーというかそのリアルというかそういうのを伝える意味でも、まあ、今回またバングラデシュでの、ことだったりいろいろ YouTube で発信するのは意味があるかなと思って、まあ、ちょっとオーストラリアでは、まあ、なんかモヤモヤ自分の中でもちょっとモヤモヤしてる時期が長かったんでなんか動画にする機会っていうのはなかったんですけど、まあ、またちょっと、まあ、このバングラデシュでまあ、いろいろ発信していけたらなとは思うんですけど、またこれからも動画発信していこうと思うので、応援していただけたら嬉しいです、そんな感じで今回も動画見ていただきありがとうございました、よかったらチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。では失礼します。